ム転んだオールジェネレーション。どうも、カラジミナルと小島とイケビとサルベシコバイターとユースとです。今回第1回コラムダ質問回答コーナー。これこそ第1回という言葉にふさわしいですね。ということで、事前に昔ね、質問コーナーの質問募集をいろいろなものを使って募っておりました。なんと総勢1800件ほどの質問が来ました。多分ここら辺に多分、うん、嘘ですって書いてあるので大丈夫です。嘘ですって書いてある。嘘よね、うん、嘘何件くらい。15件も来た。15件も来たところがすごいわ。他の YouTuber だったら抜粋して選ぶところ、コラムピンになんと全員の意見を汲み取って100% のものを 100% で発信できるっていう素晴らしい YouTuber です。こんな YouTuber あんまりいないです。ということでやっていきましょう。はじめの質問ですが、読ませてもらいます。あ、東海オンエアが 1500m 牛丼やったから、コランダーは全員陸部やったんなら 3000m 牛丼やってほしい。質問じゃないけどお願いしますっていうやつが来ました。はい。なんですかこの空気は。3000m 牛丼ってどういうやつですか。3000m 走った直後に牛丼を食って、あの大根釣りみたいな感じですか。まあそれの陸上はあるんでいいな。自分できますよ。じゃあ踊りですが。じゃあ一緒にやってくれる人。ゲーム入ってながらしてやりますか。一緒に。次回の動画を交互ご期待という感じでよろしくお願いします。第2の質問、全力で 50m 走を測って足が速い順番を知りたいということでございます。まあね、これ大体もう速さはなんとなく僕らの方で出てるんですけど、まあ実際測ってみないとね、まあそうだいぶもう現役から離れてるんで、全く運動してない人とかもありますしね。50m ならアオリンゴでも走れるんじゃないですかね。リアルで僕が一番 50m 遅いんですよね多分。とりあえず前世紀やったらどういう順番でしたっけ。前世紀多分一番早かった。50m 6秒どんだけ一番遅かったよね。あんまり俺パリとベリーさんの一緒で一番2番3番4、5、6ぐらいね。そんな遅かったっすか。いや、俺バカ遅いよ。俺女よりも遅いもん。次、これは多分ヤバティファンの方ですよね。コランダー人ってみんな童貞なんですかっていう、ね、これ結構あれですね。結構ざっくり言ってますね。これどうですかね、童貞なんているんですか。コランダー人野生やから、まあ、なんとなく僕は予想つきますけどね。まあ言っとくとマッスルは童貞完全に引き耐えとんのにかませんよ。犬やったら童貞やね。あ、そう。まあクッションとかにこういうとる。カネルはティーナと一回。それは初指示。知らんかったっすね。冒険者と一緒に一回やっただけど。そもそもティーナと冒険者の読み切り版だけど。助けてありがとうっつって。じゃあもう童貞の人手挙げて言いますよ。本当にもう長いんで。手挙げて。嘘やろ。風俗に通う。マジで。嘘やろ。嘘やろそれは。俺だけやと思ってた。俺だって前二人に話したよ。音声の時にも話したし。音声の時にお二人やった。お次の質問、これはね、ちょっとよくさせてもらってるユーチューバーさんからの質問です。メンバー内での喧嘩とかはしたことがあるんですかって質問が来ました。これあるんですかね。喧嘩でポチモさんと永田さんがよく揉めとる。基本的には喧嘩なんかあれ。いや喧嘩というか言い合い。お次の質問、メンバー内の序列を教えてほしいです。まあこれ本当に一番は、俺はもう完全に一番上位におるのが青りんごで、そっからずーっと来て、ちょっとおかしいな。ずっと来てお前やねんの。いや、カマセイヌが来て、青りんご、カマセイヌ、ポチモ、カデル、え、どうやろう、人権的にでもこいつ、ね、いやでも人権なすすぎるよな。じゃあまず青りんごを基準に考えなかったもんね。ちょっと美味しいな。青りんごさん的にこの中でしょぼいんだよね。しょぼいな。しょぼいの、一番俺、でもこれいいやろ、この中で一番、うん、で、次どっちがいい。でも分からん。
どっちもどっち。TKB やろ。うん。よし。じゃあまあ。よし。よし。よし。一番が青リンゴさんで、で永田からの最後にマス田中と。リーダーよ。リーダーよ。リーダーよ。リーダーだよ。この人権がある。お次行きます。クランダーメンバーのファーストキスエピソードが知りたいです。強くなるビスコさんっていうか誰から言いますこれは。永田さんは、え、でもファーストキスってなんかお母さんなしにファーストキスさんですか。そう、僕結構あれなんですよ。え、ファーストキスって女の子と思ってるんですよ。言ったら俺ねえよ。え、あのベッキーゲームのカスボッキーゲームしたことない。カじゃないやろ。いや、カ、カカなの。そうなんだろ。え、ひとまずキス単体です。キス単体だったら俺お母さん紅葉先輩え、何でしょう。残念にしてないよ。これ俺が7500円払って肩くせんだよ。ふざけんだよ。これこの店につけるつけるつもりがおら。ゲスキロこんなクソみてえな店。お前が100円払ってやったやねんか。うるせえ、やんのかこの野郎。うるせえバカ野郎この野郎。これも青リンゴの場所も変えずにそのまま送っていけ。やっぱ皆さんで来るな。いや、今度は行くよ。過去から遡るやろ。うん。えじゃあ、母ちゃんの時とかしとるんじゃないの。そんな感じ。もう、で、あると。ひえちゃんが口の中で砕いた氷を俺、物心ついた。多分俺、保育園の頃に多分、俺、江崎くんとキスしましたね、男の子と。江崎くん、顎キスよくやったんだよね。そう、吸いすぎて顎チューしてた。まともなことに出ませんね、これは。これはちょっと、はい。難しいですね。まあ。お次いきますか。次、ポチモさん推しです。今まで投稿した動画の比較中に触れられた漫画の作品の数を MDK 王者として教えてほしいです。教えてください。こういう質問が来ました。触れられたってことですか。あ、で、キャラ編の時めっちゃ触れとるよ。あの過去の作品全部見返して何を出たかを。あ、これ MDK すごいかもしれない。多分そういうことですよ。え、じゃあ考えとる間にお次の質問いっていいですか。待て待て、無理やろこれ。じゃあ次回これは言います。次回の おまけぐらいで。じゃあ次いきます。うぽつ中田さんのファンです。作画の投稿頻度はこれからどの程度になっていくのでしょうか。これはあれですね、コランダー TV もしくは中田で上げるってことですか。そういうことじゃないですか。ちょっとこれはちょっとノーアンサーということで。ノーアンサーなんだ。はい、減ってくっていうことですかね。まあ忙しいってことですか。まあまあまあ、まあでもまあ見てくれるってことは、まあこれから先なんか見とった時に僕を見つけてくださってるくださるということだと思うんで、もしなんか大きいことがあったらつぶやきたいなとは思いますけども、今回のところはまあ濁して終わらせていただきたいと思います。あと永田さんの作画を確認できる方法が一つありますね。プリズンスクールの難関でしたっけ。ああ、それ言っておきますか。過去作になるんですけど、プリズンスクールの、どうですか、20後半ぐらいの関数で、僕の、ファンアートが2回分出てくるんで、気になったら、中華とかで探して見てもらえると助かります。ペンネームが、コーダ A だってなってます。まあ、はい。アンドレス、2つとも。初めて知った。アンドレ、岐阜県出身になっております。ということで、はい、お次、ベリーのゲーム実況はいつベリーのゲーム実況はいつ始まりますか。スマブラやってほしいです。確かにゲーム実況1年前にやると言っていて、どうだったんですかね。え、まあスロベリーさんの答えはお願いします。気が向いたらやります。全然やめてないということです。お次の質問いきます。スペシャリスト YouTuber ということで、これまでいろいろ症状などをもらってきたと思いますが、何枚くらいもらいましたか。また一番珍しく変わった症状は何ですかという質問でございます。スペシャリスト関係なしに学校とかの表彰で、まあいろんな人で、その中でも癖のある症状を。僕はタコ揚げの症状もらいました。あ、珍しい。12年間でしょ。いやすげえ。これが一番これ小中高すげえな。絵の感じのやつは小学生の頃、あ、じゃあ保育園の頃にちょくちょくもらってましたね。ああ、小学校から目っぽい減りましたね。まあ、なんかみんなあんま覚えてないというか。そうですね。僕もあんまり症状自体もらってないんで。
次いきます。青りんご目かわかんのはい、次いきます。ふか、ふかしぎのカルテ風の絵柄で少しエロティックなお姉さんの作画をお願いします。要望ですね。野田さんの気分次第どうかな。やっぱりちょっと、あの逃げにもなっちゃうんですけど、あのただの仕事はしたくないです。ちょっと気になったんでこの作品見ときます。次、ミュージックミゲル君からです。二軒家倒すなんですか。その辺ではもう何軒、7軒家ぐらい倒す。まあ4軒家だし去年も想像。じゃあ今年の目標は鳥も2軒家ぐらい壊します。まあ、朝飯、まあ、朝飯に2軒や。そう朝飯後に4軒やぐらいそういうことですね。次、コランダージンです。皆さんが選ぶ面白くスペシャリストな動画をベスト30くらいから紹介してほしいです。多いな多いなこの人、すごい MDK ですね。ベスト30からベスト30バージョンベスト30からこれね、パラソルさんっていう名前の人ですね。よくコメントくれる人ですねこれ後ほど、そういう企画でやりますか。30から30からですか。30じゃなくてもいいけどのパラソルさんは30って言ってパラソル、じゃあそれは30やわ。次、吉田さんって方からです吉田直人さんですけどTKB さんのくすぐりはまたやりますかという。まあ、後々出る2周年の動画で出たと思うんですけど、乳首の状態が一番いい時にやりましょう。じゃあ今乳首が旬じゃないってことですか。旬じゃないですよね。旬な乳首いつなんですか。旬な乳首は春先ですね近い意外です。あ、ちょうど TKB さんのくすぐりで質問が終わりました皆さん質問いろいろしてくださってありがとうございます。ということでね、答えられなかった質問とか次回以降に見送らせてもらった質問とかあると思いますけれども、できる限りでいろいろ答えていきたいと思いますので、後々の動画もよろしくお願いします。よろしくお願いします。タイトルとか見ただけじゃパッと来ないかもしれないで、中身を見てもらうと、あ、この時の質問コーナーのやつだったなっていう風になると思うので、ちょっと投稿頻度まばらになってますけど、ぜひぜひチェック、チャンネル登録、通知よろしくお願いします。はい、ということで今日は終わらせてもらいます。ストロベリーシクボーイさん、ただ決まりの挨拶お願いします。